やりましたよかった、はい、お疲れ様です。東区ファンでございます。いつもご視聴ありがとうございます。今回はですね、まず朝ですね、まあ、いつものルーティンで郷の池にやってきました。でとりあえずですね、郷の池で10分間ほどですね釣りをしました。とまずですね、最初はですね、とウォーターランドのエンジェルバズベイトでやっております。まあ、ちょっと水温が下がってもうちょっと肌寒いので、まあちょっとトップウォーターっていうのもねどうかなとは思うんですけど、魚がいればそうですね、興味を持ってくれればいいかなっていう感じはしますね。あとこのバズベイトでね、まだ1匹も釣ってないんで、まあ今度こそ絶対釣りたいなっていうのでね、まあこればっかり最近投げてますね。はい、ちょうどこの今ですね、風がない日で本当に波も立ってないので、本当にトップウォーター日和みたいな感じで本当に楽しいですね。まあ、今日はですね平日なのでまだ誰もやってる方はいないですね。これ土日とかでしたらやっぱりこの朝早い時間帯でも ここの郷の池の場合は結構人がいますね。はい、で今度会社終わって帰宅の時ですね、日立利根川に寄りました。いや久々ですねここで。今これ左側の方に映ってるんですけど、なんかいろいろパイプみたいなのが立ってるんですけど、そこでね結構釣れてるらしいんですよね。はい、まあ、でもこれってでもボートからの人が多いんですよね。この前ですね、なんかとあるルアーメーカーのプロモーションビデオを見てたんですけど、この鉄パイプがいっぱい組んであるとこですね、ここでねバン何匹も釣ってんですよね。まあでもまあボートなんですけどね。はい、なので実際ですね、ここのポイントなんですけど、その、まあ、このパイプみたいなのが立ってるとこって日立利根川って結構あるんですけど、そこのポイントっておかっぱりからでも狙えるしボートからでも狙えるので、かなりねやっぱプレッシャー高いとこなんじゃないかなと思いますね。あと北利根川なんかもうボートとおかっぱり両方からもうできるので、やっぱりなかなか釣れないっていうのはありますよね。はい、まあ僕の腕が悪いっていうのもねもちろんあるんですけど、まあボート乗ってる人必ずしもね、その沖のそのハードボトムとかそういうとこばっかりじゃないんですからね。はい、基本的におかっぱりと同じようなとこやってますからね。まあそういうとこだとねやっぱプレッシャー高いのかなって感じしますね。はい、この辺りでねこうガバーって来てくれればいいんですけどね。まあ、今はですねこれ朝と同じバズベイトを使ってます。ここなんかもそうですね、まずここ入る前に足元にね、まあ、2回ぐらい投げてるんですけど、まあちょっと、まあ、いないかなって感じですね。今日これですね、風が強いので、そうなんです、風が強いのでちょっとこの鉄パイプ沿いなんかバズベイト通したいんですけど、なかなかコントロールが定まんないんですね。ちょっと風でなんか流されちゃうって感じですね。ラインも太いもの今巻いてるので、で今ですね、まあ日が落ちるのは早いからもう夕方ですね、夕方もだいたい10分20分ぐらいしかねちょっとできないですね。はい、ここなんかね結構良さそうなポイントなんですけどね、まあ、いろいろこういう感じでおかっぱりしております。でだんだん水門の方に行きます。まあ、実はですねこの水門のとこですね、ちょっと先行者が
いらっしゃったので、ちょっと後でやろうかなっていう感じで、今先行者の方がちょっと帰られたので水門でやってみたいと思います。もうこの水門もかなりね、もうみんなに打たれてるからね、まあ、それもやっぱプレッシャーあると思いますね。でルアーですね、スピナーベイトにチェンジしました。今ですね、そのスピナーベイト この角度のワイヤーを曲げてちょっと角度の調整をしました。まあ、霞ヶ浦水系ですね、やっぱこういった水門っていうのはね結構あるので、もちろんここの水門ってもちろん空いてる水門なんで、もう結構いいのかなって感じしますね。で今この奥にルアーを突っ込んだら釣れたんですよ。まあ、でもこれカメラちょうどね回ってなかったんですよね、これね、はい、でなんとか、いや11月1本目あ釣れてよかったです。いや、やったぜ。うー、いや、やりましたよかった、うん、ありがとう。はい、今日ですね釣れたルアーはこれです。この、うん、これアマゾンでね買った安いスピナーベイトになります。はい、でこれねアピール力もっと出すためにこのブレードですね、この黄色のペイントマーカーでちょっとね塗ってアピール力ちょっとアップしたやつになります。でちょうどねあの水門のあの中に入れたらすぐ食ってきました。はい、よかったと思います。水門のあの中に入れたらすぐ食ってきました。はい、よかったと思います。とこの後もですね何回かちょっとキャストしたんですけど、ちょっとバイトの方ありませんでした。とこれからもいろいろ動画の方アップしていきたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。それではまた。